5年を迎える今も続いているこの河川の工事。しかし河川の風景とともに街の様子や人々の生活もゆっくりと変わりつつあります。今日は真備で被災後も栽培を続けるぶどう農家の男性をご紹介します。実際ね、伏見伏見言われるけど、当事者にとっては毎年が節目ですわ。それでやっぱり毎年この時期を迎えたら皆さん同じように不安に思われてるもん。実際住んどったら節目は毎年来るんよ。7月の豪雨で5メートル余り浸水しました。10棟のハウスでピオーネを栽培していました。ハウスや農機具に加え、収穫直前だった6000房が被害に遭いました。もう心配はつきのだけどね、芽が出てほしい、枝が今度はしっかりしてほしい。竹本さんは父親から受け継いできたブドウ栽培を諦めようとは考えませんでした。今のところピオーネの木は枯れず、水をしっかりと吸い上げているといいます。前向いてやるしかないけん、まあ投げ出すのはいつでもできるけんね。すごい不安だったからね、緑がこの先がプツッと緑になった時、あ、これはいけるかなあいうので、ちょっと気持ちに余裕が出てきたいうかね。倉敷市真備町で2年ぶりの作業が始まりました。この日を待ち望んどったいう、ここまでこぎつけられてよかったなっていうのが一番かな。木になってるのをね、そのまま全部ちぎって、でそれを全部穴に埋めたことを思ったら、なんか今年は嬉しいです。今までと味も変わらんよっていうのを見てほしいですね。復興に向け歩みを続けていきます。復興への土音が響きます。倉敷市真備町では町内を流れる河川の堤防の強化やかさ上げ、さらに小田川と高橋川との合流点付け替えなどの作業が続けられています。例年に比べてね、ちょっと色付きがええようなけん期待はしとんだけど、花の頃には気になるんじゃ、今年笑みが出るかなとかな、家が長続くかなとかな。少しずつ、一歩ずつ。芽が出た、嬉しかった。枝がしっかりした枝が出た、嬉しかった。花がついた、嬉しかった。身止まりができた、嬉しかった。もう嬉しい言葉だったかな。こんなに回復してくれるいうことは思わなんだな、うん、思わなんだけど、やることやっとかにゃ木もね弱ってしもうたり、何もせんかったらいよいよダメじゃろうけん、なんかしときゃ少しでも回復になるするんじゃねえかいうようなつもりで、暑い中だったんだけど。あの日から間もなく5年、かつての姿を取り戻しつつある町で懸命に生きる人々がいます。いつもどこかにいるような気がしてね。人間はもう二度と帰ってこない。あの頃と夕日は同じですけど、見えている光景はもう全然。5年目を迎える被災地の今を見つめます。